かシワシワやけど。調子乗りビーフ買ってるやん。先にあそこにつけなあかん先っちょのから後付けできんねや。このキャノピー出す前にやらな無理。けど結構簡単やな。
ほんまにかぶせるだけ、カチカチするだけやから。外します。はあはあ無理やって無理やっておお節あんのに熱っこれ辛っかけすぎた。うまっ。やばい。トントロか。これ大丈夫。ああ怖い。熱い。熱い。ちょっと入れてみよう。微妙。やばいやばいやばい。
生きてるやん。食べていいとこと悪いとこわかんないから全部全部食べる。何回してうまっ。上手でしたね、焼き方が。一番うまいか。小田原漁港カレーがございます。こちらは比較的早めにご案内可能でございます。小田原漁港カレー実行のせいだと。食堂の列には小田原漁港カレーのピスタチオがめっちゃ豆よ。